たらいい方で、忙しくてなかなか会えないあなた、学生の頃はあんなに毎日一緒にバカをしたり泣いたり、ずっと隣にいたのに、忙しくなればなってくほど忘れてく、一番大切な信じることを知らない、私にあなたは信じれる喜びを教え